あ、そうですか。はい、080。ちっちゃいのねえ、どっか行ってね、だいぶ慣れたんだよね。でも今までバーってこのカメから逃げてたけど。グリちゃん、グリちゃん、グリちゃん、グリちゃん。大丈夫ですよ。猫？
嘘。ここにもいる。うわ、見て、ここにもいるよ。よし、5匹もいるさ。え、5匹もいるの？ 5匹、5匹。わ、すごい。ここに1匹。あ、ちょっと待って。かわいい。あ、後ろだ。見て見て。すげえ。この子足かわいい。ポテポテしてるよね。ポテポテ。どうしてこんな傷だらけか。あ、ですか？血出てる。生活してるんだと思う。あ、なんかみんな僕っぽいよ。みんなが僕っぽい。全部でかいよ。どこに？置いてあるな。